ガクチカと自己 PR をうまく分けれないなって感じてて、その自己 PR って長所とかを書くと思うんですけど、そのガクチカってその長所を生かした上で今まで自分がこうやって取り組んできましたってことを書きたいと思うんですけども、別々に用意されてる時ってどういう書き方をすればいいのかな。実際別々に分かれてる、別々に聞かれたことが、はい、すごくシンプルで繋がってます。それはなぜかというと、ES の構造って全部過去、現在、未来なんですね、はい、過去、現在、未来何かっていうと、過去、自分が取り組んだ学生時代頑張ったこと、これが学知化ですよね、はい、で現在っていうのは、そんな学知化を経て今自分が持っている武器、こんな武器を持っているか私のことを採用した方がいいよっていう強みの部分ですよね。で将来、まあ、そんな過去、現在の私が今後目指していきたいもの、これは志望動機になるわけですよね。だから全部つながってあるべきなんですよ。だから分かれるべきかっていう質問で言うと、分かれるべきではない。絶対リンクしてないと逆におかしい。だから学知化においてめちゃくちゃ壁にぶつかれてしまいますと、壁にぶつかってしまったからこそ、そんな壁に対しても逃げずに取り組んで立ち向かって登ったと、登った時に発揮した力が今現在持ってる強み、自己 PR の部分なんで、だからリンクしますよね。はい、でそれで言うと今 何を書いてるんですか、学知化とか自己 PR とかで、はい、学知化に関しては部活動のことについて、まあ、今までの取り組みだったり、まあ、その同期の話を書いて、まあ、自分の武器はそれに対してそのコミュニケーションをしっかり取って周りを観察できるってことに書いて、周りを観察した上でどういう価値が残せるかっていうのは、それで言ってもっと部活動でその同期が辞めずにずっと続けてきてくれたっていうのは、その悩みだったりを早めに相談受けて解決できた。まあ全体を底上げできる力ってことですね、はい、要は辞めて抜け出しておいてその人がいても、そこに早めに気づいてそこにアプローチをしてチーム全体として上のレベルに行けるように取り組める人と、はい、それを言ったらいいと思います。はい、ありがとうございます。エントリーシートであったりとか面接の時に結構書かなきゃいけないエピソードっていっぱいあると思うんですけど、はい、そこで書かなきゃいけない時に、あ、ここ大変だなとか、ここ困るなって思うところって他にありますか？具体的な数字が出せないというかないところ、コミュニケーションの話とか、まあ、やってきてその勉強やめなかったっていう実績はあるんですけど、別に何人に対してどれぐらいの時間使ったとかそういう数字を出せないので、まあ、なんか話が抽象的になりがちかなって思っていて、具体性を持たせる上で2つ方法があるのが、1つ目が数字なんだけど、2つ目が固有名詞っていう方法があって、大会の名前とか、なんかあれインターハイとかの、インカレです、インカレで、まあ、どういう結果だったかっていうのを、その固有名詞を使って言うとより具体性が増して、これもビジネスコンテストで出た時にその大会の名前とかあえて出して、まあ、具体性を持たせることによってそのエピソードの具体性を補強してた。固有名詞はもう思い切って出した方がいい。基本的に大会はそのインカレとあと六大学生めっちゃ面白いそれで何位とか言った方がいいんですか？もちろん悪くても結果はいいんだけど、はい、結果悪い時になんで結果が悪くなったのかっていう分析をして、じゃあ今それに対してどういう取り組みをするかっていう話ができればいいかなと。結果は六大学戦は悪かったです。なるほど。それで3年間全部、はい、6位6位5位です。逆にそれってさ、さっきの100分の1理論で言うとさ、はい、逆に面白いわけじゃない。悪い順位が面白い。その悪い状態のダメダメな状態を良くするから感動が生まれて映画化されるわけですよ。今映画を回したシーンだと思って、こんなダメな状態だけど今これをこれ取り組みまして、絶対にこれこれ最低でも2位取りますっていう風に取り組んでますっていう風に言うとか、その根拠としては例えば部員が多いっていう根拠があるじゃない、はい、78年間のうち直近で言うと15人って一番多いわけでしょ、はい、この部員っていう数を使って今までにない施策をこういうふうに取り組んでますと、あと教えられて1年生2年生を見られる体制になってるので、その人数が多いっていう特色を生かしてこれがこういうことをしてますっていうと、あ、なるほどねみたいになるので、なるほど、悪いけど、まあ、その改善策を述べることで自分がめちゃめちゃ分かりやすいんで覚えやすいですよね。すごい6位6位5位とか言ってくれた方が逆にめっちゃ印象残る。どんどん出した方がいい。素の自分を出した方がよくて、落ちたらじゃあ見る目なかったね君とか合わなかったねっていうふうに思った方がいいよくて、ポジティブに生きた方がいいよって、はい、質問3つぐらいあったと思うんですけど、はい、それを聞いての感想をいただいてもよろしいでしょうか？はい、まあ、自分の悪い成績だったり逆に就活が全然できていないという良くない話でも、それが個性になったり、そこを踏まえたストーリーを作ることによって自分の個性だったり強みが強化されて就活に役立つのではないかなと考えられるようになったので自信がつきました。よかった、うん、おー、まだない人が幸せだった人幸せだったでも一生そうだからね、これ別に就活に限らず自分の悪いところって実は悪くないんですよ。
逆に強みなんですよ。これはもう一生そう、別に30歳でも40歳でもそう。だからそういう風にポジティブに生きてほしいなというふうに思います。ちなみに今日来る前とか、事前のズームミーティングとか、結構緊張されてたと思うんですけど、今日の総括の感想とかって教えてもらってもいいですか？もうバリバリに台本を暗記するようにして聞くしましょう。でしょうね。それは分かってます。はい。そこは反省して、自分の素を出せるように。その通り、その通りです。だって人前に立って話すって部活でやってるじゃん。はい。それなんですよ。だから要は日々さ、人から信頼をされるためにどういう風な話し方をするかっていうのを気をつけてるわけじゃん。はい。もうそれを就活でやればいい。でも気をつけてるでしょ、これ。はい。そうです。こう。俺も普段ミーティングで後輩とかの目を見て、そうリアクションを見て、リアクションが悪かったら後で個別に話しかけてるので。そう。それをやるべきだし、それを言うべき。とても大事なことなんで、はい、もうそれは就活関係なく一生の財産だと。はい、表情がね、全然違いますね。最初の緊張して頑張った表情から今柔らかくなって良かったです。要はポジティブに生きようってだけだね。何が起きてもネガティブなことってないんですよ。だから何か悪いことが起きたと思ってもそれを逆に捉えて、これってチャンスなんじゃねっていう風に捉えて次に生かすっていう、そういう風に何が悪いことが起きてもポジティブに考えるっていう生き方を今後してほしいなという風に思ってます。ということで皆さん本日はありがとうございました。ありがとうございました。じゃな。オッケーです。じゃな。じゃな。風が強い。南の方だ。南の方に行きます。終わりました。ごめん。